はい。いやね、いい季節になりましたね。秋の、紅葉の秋、食欲の秋、読書の秋、まあ秋あんまり好きじゃないけど寒いからね。ちょっとね、でもね、今久しぶりに白山公園でも行ってちょっと散歩行ってこようと思います。今休憩時間2時間半ぐらいあるんだよね。なんで今昭和大橋を渡ってこういう感じ、昭和大橋を渡ってですね、あっちのほらリュートピアの方に行ってみたいと思います。あの紅葉がね、あの結構ほらあの辺も白山公園も色づいてきてね、あの紅葉は山だけじゃないぞっていうところをですね、撮れたらいいなと撮れたらいいなって思ってます。ちょっとじゃあこの昭和大橋を渡っていきますよ。これ何してんの、あれ何なんか撮ってる、鮭撮ってるっぽくない、あれ。あ、手がぶれる。何撮ってんのあれ。うわー、ちょっとよく見えない。うん、ちょっとまだ早いのかな紅葉は今昭和大橋渡って、まあ綺麗に整備されてますよね、ここの本当河川敷は。まあ、本当にもう芝生も刈られて綺麗です。この辺はまあ色づいてるっちゃ色づいてるけど、ちょっとなんか逆光で綺麗に撮れてないかな、もしかして。まあ風がちょっと強いね。ここはね、新潟市音楽文化会館の脇のね、昭和大橋の延長のところを歩いてます。ほらこのイチョウとかね、その奥のなんだろう、あれ桜なのかな、あの真っ赤になってるの。すごいやっぱり色づいてて綺麗だね、やっぱりね。こんな感じ、もうちょっと近づいてみようか。いい、本当に紅葉、いい感じに、なってますよ。ほらちょっともうちょっといいアングルのとこないかな。いやー、こんな感じ、すごいやっぱりこの光の当たり方もそうなんだけど綺麗ですね、すっごくやっぱりいい感じに色づいてるね。ほらこんな感じ、イチョウもいい色になってるよね。ほらこんな感じにね、すごい。でもこれ差がすごいね、なんでこの真っ赤になってるのと青々してるのと同じ木なのにこんなに差が出るんだろうな、不思議。だいぶまばらだけど、この赤い方は本当にいい色になってますね。本日2020年の10月29日ですね。まあこんな感じで今ね、新潟市は白山公園界隈にいますよ。そこが、リュートピアですね、劇場があります。こんな感じ、まあ綺麗に色づいてるところもあれば緑の部分もある。まあこのね、春も撮ったけど、このなんだろうね、この螺旋状のね通路の脇を今歩いてリュートピアの方に向かって見ます。これ桜の木なのかな、このねオレンジの、ほんと綺麗だよね。なんか切ない感じはあるけどね、秋の感じのね。サルスベリね、これほら本当にこのねツルツルしてて、やっぱりねこの由来はね、木登りの上手い猿でも滑りそうなほど木の肌がツルツルしているのでこの名がつきましたって書いてあるね。ほんとツルツル、ちょっと届かないんだけどさ、触れないけど、ツルツルの面白いですよね。はい、こんな感じ、まあいい感じに色づいてはいますよね。ね、なかなかねこの辺もとても綺麗ですよ。春も桜もいいけど、この秋の紅葉もなかなかいいもんですね。この辺の白山公園界隈いい感じに色づいてます。これは何だろうな、これ何だろう、何の木かちょっと分かんないけど、大きな葉っぱの木も、もうちょっと、もう1週間2週間経つと、まあこれ枯れて散っちゃうかな、わかんないけど、この辺もまあ、これもちょっと散ってるね、だいぶね散っちゃってる。まあいい色にはなってる。こんな感じでね、紅葉のトンネルをちょっとくぐる感じですね。
今日はねこの面白い感じの噴水の場所も、噴水これね全然水も動いてない時もあったりするけど、今はこうやって水が出てますよ。でこの川も流れてて、まあいい感じで、今度あの桜の方に行ってみようか。こっちね結構色づいてるかも。行ってみます。この辺、県民会館のあたりですね。このワッツ新潟のあたりもまあ結構いい感じに、まあ色きてるかなってとこですね。あの青々したやつはまあちょっともうあるけど、こうやって綺麗に赤くなってるのもある、ね、赤くなってるのはやっぱ桜っぽいね。桜ですね。この辺は全て桜。やっぱりもうちょい立った方がいいのかなとか思ったりもする。これなんかは結構いい色出てるね。桜ですね。ちょっと綺麗に撮れてるかちょっといまいちかもしれないな。なんか白っぽくなっちゃうな画面が。なんでだろう。綺麗は綺麗なんだけど、ちょっと反対側から撮ってみようか。同じかな。一応ね最高画質で撮ってるんだけど、いまいち。なんか最近思うんだけど、この JVC のビデオカメラフルハイビジョンで撮ってるんだけど、なんかスマホで撮ったような撮った方が綺麗な感じがしてきたよね最近ね。どういうこと。はい、白山神社の、界隈なんだけど、なんかあの紅葉を撮りに来たんだけど青々だね。青々。え、なぜこの辺はちょっと、まあその木の種類なんだろうな。あの辺はさ、もうやっぱりなんだろう、あれ松とかはやっぱりね色づかないのかな。全然緑グリーンだね。でこっち反対向けてもグリーンだね。やっぱりグリーン、松はやっぱり色来ないのかな。全然グリーン緑だよ。この辺も青々。10月29日とは思えない。まああの辺がちょこっとね赤くなってる感じ。やっぱちょっと早いっちゃ早いのかな、わかんないけど、こんな感じ。なんかまだあれだね、こうやって物によっては桜は綺麗に色づいてる感じはあるね。白山公園にいます。ほらあの橋渡ってみようか。前も渡ったかもしれないけど、もみじもまあいい感じに、まあ、色づいてたり、まあ、まばらだね。まばらだけど結構色きてるかな、綺麗かな、うん、この辺もほら先端の方からやっぱ枯れていくのかな。先端真っ赤っか、すごい綺麗ですよ。もみじ橋を渡って向こうに行きますね。はい、こちらが白山神社です。まあ立派ですよね。大きいね。今日はまあ人が全然少ないけど、ここ、初詣とかねそういう時には、まあ、すごい人だかりになります。今七五三宮参りとかやってるんだね。そういう時期なんだ、ちょっとわかんないけど、ね、はい、こっちはね綺麗な池。さっきの蓮の池とは全然違う。蓮の池の方はものすごい汚い、なんていうかあの、ね、濁ってるし魚もいないけど、こっちは綺麗だな。こっち魚いるんだよね。まあ、紅葉はちょっとまあイチョウがいい感じで色づいてるぐらいで、あれはなんだろうな、あの大きな木はなんだかわかんないけど、まあ結構いい色きて、いい色になってるけど、ちょっとこっちの庭園はね割とまあ緑だな、ね、あの橋の上に行くとね鯉がいるんですよ。いっぱい寄ってくるんだよね。なんかこの橋も本当に今日人が全然いないから本当いいな。なんか独り占めだな今はね。このほらこんな感じでトンネルになってる感じだね。春に来るとスカスカなんだけど、こんな感じ。ここに来ると鯉がいっぱい来るんですよ、餌もらえると思って。あれ一匹もいない。なぜ
あ、いたいた。でもなんかちょっとこっち逆光で見にくいか。大きいね。ちょっと見えにくいか。あれ、あんなうじゃうじゃいたのにどこにいた？影に隠れてるね。あそこに一匹ほら綺麗な金色のやつがいる。ゴールド。でもいるけどちょっと見えにくいかな。大きいよ、こいすごく。もっとうっちゃうじゃいるんだけどな、本当は。そんな。この下にいるんだよな。なんかこのね、台の、この今いる台の下に潜ってて結構出てこないね、今日は。でもいっぱいいるんですよ、本当は。でかい。ちょっとなんか反射して、反射しちゃってて見にくいかな。やっぱり餌とかね、あげればものすごいいっぱい出てくるんだろうけど。あ、でも出てきた、出てきた、あ、出てきた。やっぱり人の気配感じて出てくるんだな、これ。餌あげなくてごめんね。持ってないんで餌、売ってもないし、売ってんのかな、どっかに。ちょっとわかんないけど、ね。こうやって人がね、これがこうやっているとね、やっぱ出てくるんですよ。愛嬌ありますよね、ほんとそう考えると。ほら、気配分かって出てくるんだよ、これ。さっき全然いなかったのに、ほら。わー、餌欲しがってんだよ、きっと。ね、餌あげたいんだけど、ごめん、持ってないんだよね。なんかあれだね。でもなんか変なもんあげても悪いよね。鯉の餌ってあれ何なんだろうな、鯉の餌って。なんか今度持ってこようかな。売ってるなら買うんだけど、全然。そんななんかお店みたいなのもないしな、わかんない。え、ちょっとあの白いやつすごくない？なんかこれ。何これ、見たことないんだけど、こんなの。え、何あれ。ちょっと普通じゃないよね、あの鯉。全然なんか違うタイプの、見たことないタイプの鯉だよ、あれ。すげえ。ヒレがさ、なんかすごい。すごい、なんか、ユニコーンみたい。何あれ。知らないタイプのやつだ。B タイプで、B タイプ。知らんけど。あ、出てきた、出てきた、おもれ。面白い。いや、紅葉取り来たんだった。はい、木によってはね、こんなに真っ赤に、綺麗に色が出てる木もある。いや、なんか、なんだろうな、この白っぽく映っちゃうのは。綺麗に撮れてるといいんだけどな。こんな感じね。わあ、すごい綺麗。じゃあ例によってね、またね、あのいつも通りこのリュートピアの屋上から見下ろしてみますよ。いつ来ても何かしらの花が咲いているというか、ね、そう、とても綺麗ですよ。綺麗に整備されている。なんだろうな、ちょっと花の種類は全然わかんないけど、綺麗です。やっぱり上からだと相当綺麗だね。だいぶ綺麗だね。いやー、いい感じの、いい天気というか、秋晴れのね、今はもう3時半なんだけど、あー、でも清々しい、ちょっと寒いけど、ね、すごいやっぱり上から見ると綺麗ですよ。この屋上庭園の芝も若干色づいてる感じはあるな。オレンジっぽい感じ、とても綺麗ですよ。さっき通ってきたこっち側もまあいい感じだね。綺麗だね。このほら、螺旋状の通路とこっちも
ち側も、はあ、いい感じ。こんな感じですね。ほら花が咲いてんのね。あれなんだろうな、なんだっけあれ、よくあるやつだよね。いや名前出てこないな、ど忘れだ。なんだっけなあれ。この紫のやつも綺麗だよね。であっちは、ね、薄紫ピンク、ね、なかなか綺麗ですよ。いやー本当にいい感じの気候だな、ね、電車とか通んないかな。電車こっちじゃねえな。いやあれ電車か。いやあれか、そうか。こんなですね、うん、夜とかも入れたらいいのになって思います。ここ入れねえけど。あ電車来た、電車来ました、電車来た。はい、やっぱりあれだね、129系の、まあ、いつものやつだね。なんかこの辺にね、上所駅ができるとかできないとかね、そんな話もあるらしい。まあまだわかんないけど。まあ実際新潟駅の次が多分白山なんだけど、結構長いからその間に上所駅を作るみたいな、なんかこう案はあるらしいね。まあ現実化されるか、現実的にできるかどうかわかんないけど。なんか減ったよね。食べようかな。でもあるんですかね、はい、牛丼とかもある。ございますよ、牛丼で。トピアの、ラウンジで牛丼食べます。これめちゃくちゃうまそうだよ。国産なんだって牛。そして味噌汁。
しいね、すごい。ちょうどね、真正面にビッグスワン見えて、見えちゃう、今気づいてる。いや、うまかった。いただきました。8時までやってんだね。はい。2回目。いや、春菜柳葉亭で今牛丼を食べたんだけども、いや、めちゃくちゃうまかったですよ。あのね、国産の牛を使用してますなんて書いてあったけど、柳葉亭うまいね。あのね、他のメニューも食べたくなりました、この休憩のためにここに来ようかなと今考えております。はい、今戻りますね、そろそろ。いや、あそこのラウンジ、展望ラウンジはね、すごい静かで、すごい静かなんですよ。誰もなんか喋ってないし、まあお客さんもね、2人ぐらいしかいなかったから、まあそれもあって静かなんだけど、まあとてもね、なんかこうあそこでなんか食べ物を頼んで食べるような雰囲気じゃなくてさ、前桜の時に来た時かな、だからなんかちょっと前は抵抗あったんだけど、今日は意を決してね、ちょっと牛丼できますかって言ったらできるって言うからさ、初めて頼めたけどめちゃくちゃうまかったですよ、ここのメニューはですね、ほら一番気になってるのは1200円の牛タンカレー、あれをすごく食べてみたくて、ちょっとね、次はね、それ挑戦してみようかなと思って、今日はね、ちょっと、ね、こうライトにちょっと牛丼でね、牛丼を頼みたけど、あんなに美味しくてこう、まあ、ちゃんとしたのが出てくるなんてね、思ってなかったからね、ちょっとびっくりしました。ここはまたほら、紅葉ですね、こんな感じ、いい感じですよ、色づいてます。こっちもまあちょっと日が落ちてきちゃったけどね、ね、本当紅葉の、ね、いいシーズンですね、本当に。紅葉見にほら、ね、やっぱり 山の方に行くイメージがあるけど、こういう街中ということかとかでもね、結構綺麗にこうやって見れるのでね、なかなかおすすめですよ、白山公園近辺は。このエレベーターの脇のこの生垣みたいなのもほら、すごいいい色になってるね。こういうのもやっぱり紅葉するんだね。これなんか本当に真っ赤、ほら綺麗、ね、こんな感じでこういうのも色づくんだね。すごい綺麗です、ね、こんな感じ。こうやって休憩時間にね、この辺、まあ今休憩場所がね、近いからね、今歩いてきたんだけども、昭和大橋を渡って、まあ、こうやって綺麗にな景色とかね、であえて美味しいご飯なんかもね、まあ、食べれるこのリュートピアという施設はですね、なかなかいいなと思いました。今日は初めて食べたけど、なかなか面白いですよね、こうやってこういうね、休憩時間にこういう楽しみもね、やっぱりないとなかなかね、我々の仕事はね、本当に楽しみながらやらないとなかなか嫌になりますね。ほら、すごい綺麗ですよ、ね、駐車場も、ね、いい色になってます、みんな木が、ね、あれが新潟市体育館かな、変わった作りだけどものすごい古いんじゃないかな、あれものすごい古い、うん、どれぐらい経つのかちょっと分かんないけど、とにかく、うん、まあ、かなり古い建物ですね。よし、そろそろ、戻ろうかと、仕事にね、思います。あ、この辺のね、ほら、いろいろな色が、いろんな色が入り混じってる感じのところもすごくいいですね、こんな感じね。
紅葉もなかなかいいですね。綺麗。これは本当目の前に桜なんだよねこれね。ちょっとあまりわかんないんだけどさ、俺も。ほら、いやいい色だね。いい色。ほらオレンジというか綺麗ですね。あの辺のもあれもみじなんだけど、あれは全然色きてないね。まだこれからなんだろうね。まあこれからまだね、 1,2 週間ぐらいはもっと良くなるかもね、うん、いいね。ここが一番良かったかな。ここが一番いいかもしれない、うん。まあ、こっちも、まあ、見渡す限りね、どっか見ればどっか赤くなってるみたいな感じでね、あのとてもいいですよ。はい、今日はね、新潟市中央区なのかな、ここリュートピア、ね、劇場、リュートピア劇場、ね、ここの近辺からですね、新潟市の紅葉をですね、取材してまいりました、仕事の途中だけどこれからね、また夕方の、あと一息ってとこですかね。今日は8時ぐらいに上がりかな、ね、毎日スタート時間、上がり時間が変わるんで、あ、ね、なかなかくたびれる仕事ですけど、これからね、また、夕方の便走ってきます、はい、ではでは、ご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。